今40歳独身、新ニーサ始めるにあたり20年で稼ごうと聞きました。70以上の親を旅行に連れて行きたいので、精神面、人体損傷にて障害年金で暮らしています。新ニーサ諦めるつもりですが、どうしようと思いますか。いや、別に諦める必要もないので、とりあえずなんかあのオルカン的な名前のやつにぶち込んどきゃいいんじゃないかなと思いますけども。で、あの別に20年以上寝かせなくても儲かる時もあるし、まあ、必要なのが20年後っていう場合もあるんですけど、まあ、あの余ってるお金があるんだったら、あのとりあえずそんなにこう損しなそうな SP500 だったり、なんかあの海外投資ファンド的なあの手数料無料のあのファンドに、で大体あの今あのどの証券会社行っても、あの新ニーサおすすめなんかファンドランキングみたいなのがあるんですけど、それの上位にあるやつって大体手数料無料 の海外に投資するやつだったりするので、もうそこら辺選んで適当に、あのオルカンって何、オールカントリーって言われるので、あの世界中の国に投資をするっていう、なのであの日本だけに投資をすると、日本が悪くなるとあの自分の投資信託の成績も悪くなるんですけど、日本が悪くなった時って他の国が良くなってることあるんですよ。要はアメリカが良くなってるから日本が悪くなる、でドイツが良くなってるから日本が悪くなるみたいなのがあるので、世界中に投資をしておくと、世界っていうのは基本的には経済成長してるから、まあ大体成長するよねっていうので、なので、まあ、アメリカはそのあの一本足打法の人もいるんですけど、オールカントリーっていうタイプもありかなっていう人もいるので、まあ、そこら辺あの1個に分けないで、あのファンド3つぐらいに分けるっていうのがいいんじゃないかなと思いますけども、はい、皆さんチャンネル登録お願いします。ここをクリックタップするとチャンネル登録できるから、クリックタップしてみてね。そして他にもいろんな動画があります、そちらの方もご覧ください。それではひげおやじでした。バイバイ。